松何があるってな、松何があるって言うの。こう見たら結構な量あるな。あるよ。昨日こんだけ切ったんだよ。切ってこれだけ積んだんだよな、よう積んだんだよ。足が痛くてすごいしたもんな。したよ。ちょっと落下でちょっと筋肉痛になってるもん。それだけ松何が腕作ってて。匂いがもうベターってする。ああ。なあ、匂いが。半端ないね。半端ない。あ、まだ菊さ。匂いが。それだけワニ松何があって。それからもんだよ、松何が。今日風がねえきやな。